どうも皆さん、日本語で実況プレイをしているベネカ人、鋼鉄スティーブです。これがスライムランチャー、その11。今日、やっと、アップデートなんですけど、ちっちゃいアップデートで、そんなに変わらなかったかな。まずはですね、今、聴いてる BGM は、同じメロディーなんですけど、ちょっと、なんでしょう、もっと優しいかな。他の BGM も入れたようです。入れたっていうか、ランダム的に流れてくるのかな。2番目はね、この水の、なんでしょう、ちょっと暗くなったのかな。リアルっぽくなったのかな。これ、多分、そんなにいい例にならないから、他のところに行きましょう。どうしたみんな。この辺に、なんか竹じゃない。なんでしょう、ファウンテン。あれ。これですね。前と違いますね。こっちの方が、絶対こっちの方がいいと思う。もっと、あと、水玉も。ちょっと、誰か、アイデアが。これ、試してみる。なるほどね。絶対に違います。違います。ちょっと、あれちょっと違います。そういうところだったけど、その間、言ってしまいました。そうですね。この辺これも違うんじゃない？そんなに変わったような気がしないけど、元リアル。おい。誰がそんな真似を許したわけ？この新しい手に入った水を。おい。大丈夫か？よし。次は。この向こうにパッドルスライムとかいるので、そのパッドルスライムが暮らしてるところ、住んでるところの水を見に行きましょう。それ、なんでしょう。ランチのパドルと同じかな？ちょっと似てるんですけど、これがもっと深いから、みんな幸せかな？こうやって、てか、猫だけど、猫がそんなに泳ぎたがってないような気がするけど。おい。この綺麗な水を。もう一つのエリアが。それ、あれ？こんなところに水があったっけ？覚えてないな。これ。水切れ。こっちにも水あるんだ。なるほど。いろんなところに入れたようだ。こっちに人参あった？なかった？どっから？復讐？中の復讐？大丈夫かな？大丈夫かみんな？こっちにね。こっちの方、すごいね。これがいい。でもなんで爆弾スライムが泳いでる？ちょっと不自然じゃない？
まあいいや。あ、またどこどこその BGM 聞こえるけど、あ、普通にし、あ、こいつか。あれこっちにも、はあ、人参があるんだ。なるほどね。でもなんかね、他の動画で、モッドでいろんなものを作ってきましたが、それがもうなくなった。モッドが使えなくなったので、新しいモッドのアップデート、待たなければいけないですね。では、今日の動画は短くなりましたが、まあちょっとだけ今日のアップデートのことを教えたかったのです。見せたかったのです。では、今日ここまでしときます。見ていただいてありがとうございました。では、次へ。この辺に、なんか竹じゃない。なんでしょう。ファウンテン。あれ。これですね。前と違いますね。こっちの方が、絶対こっちの方がいいと思う。もっと、あと、水玉も。ちょっと、誰か、アイデアが。これ、試してみる。なるほどね。絶対に違います。違います。ちょっと、あれちょっと違います。そういうところだったけど、その間、言ってしまいました。そうですね。あとこの辺これも違うんじゃない？そんなに変わったような気がしないけど。まあ、元リアル。おい。誰がそんな真似を許したわけ？この新しい手に入った水を。ほい。大丈夫か？よし。次は。この、向こうに、パッドルスライムとか、いるので、そのパッドルスライムが暮らしてるところ、住んでるところの水を見に行きましょう。それ、なんでしょう。ランチのパドルと同じかな？こっちに人参あった？なかった？いけ。どっから？復讐？中の復讐？ほほう。大丈夫かな？大丈夫かみんな？こっちにね。こっちの方。すごいね。これがいい。でもなんで爆弾スライムが泳いでる？ちょっと不自然じゃない？まあいいや。また？どこ？その BGM 聞こえるけど、普通にこいつか。まあちょっと
似てるんですけど、これがもっと深いから、みんな、幸せかなこうやって。てか、猫だけど、猫がそんなに泳ぎたがってないような気がするけど。おい。この綺麗な水を。もう一つのエリアが。それ、あれこんなところに水があったっけ？いや、覚えてないな。これ、水切れ。こっちにも水あるんだ。なるほど。いろんなところに入れたようだ。どうも皆さん、日本語で実況プレイをしているベネカ人、鋼鉄スティーブです。これがスライムランチャー、その11。今日、やっと、アップデートなんですけど、ちっちゃいアップデートで、そんなに変わらなかったかな。まずはですね、今聴いてる BGM は、同じメロディーなんですけど、ちょっと、なんでしょう、もっと優しいかな？他の BGM も入れたようです。入れたっていうか、ランダム的に流れてくるのかな？2番目はね、この水の、なんでしょう、ちょっと暗くなったのが、リアルっぽくなったのかな？これ、多分、そんなにいい例にならないから、他のところに行きましょう。どうしたみんな。